田中康夫 YouTube 公式チャンネル、だから言わんこっちゃない、ボリューム607、守護神笑い、ヤンバダム盲信者、痛いダムの女、堀江貴文ちゃん&情弱なニュースピックスの皆さんへ、治水地さんに王道なし、週末土曜日ナイツのチャキチャキ大放送、週明け火曜日祝日モーニングクロスで徹底解説と題してお届けいたします。まあ、万里の長城なスーパー堤防などというものはですね、400年以上の長い年月をかけて10兆円をかけて江戸川をスーパー堤防にするんだという、このまあ高等無形というのはまだ夢があるんですけど、高等無形どころかもうしっちゃかめっちゃか、はちゃめちゃなプランに関してはさすがに情弱な皆様も口をつぐむようになってまいりました。でそのに代わって出てきたのがですね、いわゆる堀江貴文ちゃまに象徴される意識高い系と思ってるのに情弱な方々がヤンバダム万世ということをおっしゃったんですけど、ヤンバダムはこれ戦艦大和なんですよ。でどういうことかというと、ヤンバダムがいっぱいお水が溜まりましたと言ってるけど、これはまあちょっとたちの悪いというかですね、レベルの低い手品みたいなもんですよね。もともと試験淡水中だったところが1日か2日であんなに溜まっちゃったってわけでしょ。ダムというのは基本的にはとりわけあそこはですね、利水といって、首都圏の水がめにしようというお話だったんですから、治水と違うんですから、水が溜まってないと 上水道に持っていけないってことですから、こんなものはまあとっくの昔に溢れていたであろうということになるわけですね。今年でもう56年になりますけども、イタリアのバイオントダムというこのダムが決壊をしてですね、数千人の方々が亡くなった。でこれはいわゆるダムが水を貯めるということは非常にですね、重圧がかかるわけですからね。御嶽山のあたりの地震というものも御嶽山のところの麓にあるですねダムの重圧がその非常にかかってんのじゃないかということは従来から言われていたわけですね。ですから試験淡水というのをすると、それが丸2日間でたまったからすげえミラクルと言っているわけですけども、まあこの辺のおつむが理解できない方はですね言ってよしでございます。で何を申し上げているかというとですね、少なくともヤッシーはですね、もう山国のですね長野県で知事を6年間やってきたわけでございますね。大日本雄弁会から出ているですね日本をという本、あるいはですね富士山系グループの扶桑社から12年半前に出したですね脱談合知事という本、文句ある方はですね少なくとも立ち読みやアマゾンでですね古本のコーナーで買っていただいて読んでから文句言ってらっしゃいという感じでございます。何を申し上げたいかというと、つい先日まで空っぽだったのにたった一両日中に満タンになってる、この量の水が全て下流に流れてたと思うとそれは恐ろしい。川原湯温泉は半永久的に水底に水底に沈みましたが、今回の台風だけでもどれほどの命が救われたか分かりませんね。利根川流域に降るたった 4% の雨しかカバーできないというふうに国交省が認めてるわけですから、ですから下流域においてですね大変な、栗橋だったりだけじゃなくて埼玉県のあたりでもですね洪水状態になったわけなんですね。でこれに関してですね、つまり戦艦大和ないヤンバダムということ、この点もですね番組できちんと2回をお届けいたします。あとは私の師匠である今本博武さんとですね、おそらく雑誌で対談をして4ページまとめる形になりますので、これも確定次第お伝えをいたしたいと思います。でもう一個、私がですね三重康夫ちゃんという国土交通省から来ていたですね、と私の就任当初は建設省だったんですけども、ここから来ていた出向してきた土木部長が浅川ダムを作っても、浅川という県管理の川と千曲川という国管理の川の合流付近の洪水は防げないということを議会で明言をしたわけですね。ですから私はだったら浅川ダムではなくて護岸の補修や、あ後ほど述べますが浚渫であったり遊水地であったり、あるいは放水路であったりを作ることの方が
よほど理にかなってんのではないかということを申し上げていたわけなんでございますね。ですから国交省がむしろ教えてくれたんですよ。にもかかわらず今回のですね JR 東日本の新幹線基地というものの溢れ出た形、これはもう紛れもなく人災でございます。あの地区はですね、もちろん暴れ天竜という言葉が天竜川にありますけど、千曲川というのもまあ非常に悠久の流れのように見えて今までずっと氾濫してたんですね。ですからあの地区は長野市長沼地区と言います。そして長沼地区の大技赤沼と言います。これ地名というのをですねどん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 なんか東西南北とか 中央とかひらがなに変えていっちゃうってのは、これマンション売れるためにいいとか言うけど違うんですよね。目黒区の中目黒の先の蛇崩れ、これはやっぱり蛇が出るような崩れる場所ということです。私が知事になるよりも前にですね、姫川の姫川という綺麗な名前ですけども、その支流の蒲原沢というものが鉄砲水になって工事現場の方々が多く亡くなられた。でこの時にですね天災だということを私の前任の知事は述べたんですけど、これ人災ですよ。つまり蒲原沢という名前ですから、小谷村の人たちはですね姫川沿いにですね大糸線が通るという時にもう一本反対側の静かな沢の方に通すべきだという陳情をしてんですね。そして実は当時の建設省も国道は非常に山の上を通っていたんです。これ国会橋といういわゆる新潟県と長野県の境という国の境橋っていうのは未だに昭和時代に作られたものが、昭和初期に中期ですかね作られたものがですねそのまま残ってるんですね。ところが川沿いのところに大糸線と国道を通したらそれは蒲原沢で全部流れてしまったということなんです。ですから今回も長沼赤沼という地名です。で稲穂の穂という字に安心の安という字を書く地名、ほやすと言いますけれども、これは稲穂がなるってことですから水田地帯だってことです。そしてあの新幹線車両基地というあたりは一帯はですねそうした遊水機能を有する場所だったんです。ですからこれは記録がありますけど、地元の赤沼地区の人たちはその遊水機能のある場所に新幹線基地を作ったらそこに流れ込むはずの水は逃げ場を失っちゃうじゃないかと言って当初猛反対をされるんですよ。でそしてそれに対して国の側は何と懐柔をしてきたかというと、上流に浅川ダムを作ってあげましょうと。これ三井康夫土木部長は浅川ダム作っても下流域の洪水は防げませんということを県議会答弁で言ってんですからね。私が脱ダム宣言を出す前後の時、これを聞いて私はもう明らかにこれは脱ダム宣言だと思ったわけです。脱ダム宣言というのはできる限りコンクリートのダムに頼らないということです。その前に行うことは、浚渫は1平米あたり機械で1万円でできるわけですね、前から申し上げている。そしてアメリカやヨーロッパや、あるいは鍵括弧皆様が大好きな韓国でも、過去に決壊したような堤防のところには高野板、矢板を2枚入れるということです。でこれは私と亀静香氏がですね提唱する頃からですね、日本の製鉄メーカーが勉強会を作ったんですよ。いや彼らは目先儲かると思ったかもだけど、ヨーロッパでもアメリカでも韓国でも行っていることをなんで日本やらないんだと。高野板の矢板を入れると堤防の下小の側から少し崩れたとしても全壊しないということですね。これをですね国交省は中は砂と砂利の土底原則だ、ですからコンクリートから水は浸潤しますから液状化してるわけですね。なのに不純物が鉄板だと、あれだけ公共事業で使ってる鉄板を川の堤防に入れちゃいけないと言ったんです。でも皆さん、私だって人工股関節を入れています、あるいは心臓弁膜症の方々も金属の弁をつけてます。人間の体の中にも金属を入れるのに堤防には金属は入れてはいけない、
ほとんどこれは天動説にも地動説にもならないようなレベルということがですね、国土交通省であるということです。国土交通省の河川局というのは省庁再編の時にの後ですね、水管理国土保全局と言ったんです。水を管理もできていないし国土を保全もしていないということなんですね。まあこれは今回のテーマになりませんけれども、森林の整備ということも、日本の国土の 68.2% は森林なんですね。フィンランドに次いで森林率は世界第2位で、3位のスウェーデンよりも森林率が高いということです。なのに国土交通省の予算の16分の1が林野庁の予算です。そして林野庁の予算の中で間伐をしたり植樹をしたり森林整備に使っているのはわずか 8% です。するとどういうことになるかというと、容易に電卓を叩かなくても計算をすればですね、国土交通省の公共事業の国土交通省の公共事業は日本の 68.2% を占める森林の整備の予算の195倍だということです。そして林野庁の予算4000億円にしか過ぎません。国交省はもっとある、5兆円6兆円ある。林野庁の中でなんで 8% かというと、残りの 92% はここで逆にコンクリートや鉄を使った谷止め工という、沢、小さな沢、ダムにも砂防ダムも作らないような小さな沢に埋め込む公共事業、あるいは森林整備も千葉の県の時に申し上げましたけど、作業道といって間伐をした後にまた森になるような道路の作り方、そうではなくて大規模林道という山肌を削るということ、これに 92% のお金が林野庁のわずか4000億円の中から使われている。間伐という二三一伐ということを私申し上げてますけど、二列残して一列削る針葉樹、針葉樹というのはもやしっこになっていってしまう、根も張らない、保水力もない。この針葉樹の間伐は間伐費用の3分の2が人件費です。これこそ疲弊した中山間地の地域の雇用になる。だから林業組合、森林組合だけではなくて、林業組合だけではなくて、地元の土木建設業の人に100時間無料で信州木こり講座という間伐の資格を持ってもらうようにした。そして長野県、信州長野県独自に森林整備の予算を 2.5 倍にした。 2.5 倍にした中の6割を森林組合が取ってますから、森林組合の仕事は2倍どころか3倍近くに増えたということです。そして残りの4割のところを土木建設業の方々が行うようになったということです。森林は100年の計です。関清秀というですね、信州長野県の知事がいたんですけども、この方はですね、森は整備しなきゃいかんと。なのに今これ幹線知事です。戦前のいわゆる役所から来た人だったんですけど、なかなかな人で、腐女子に、腐った腐女子じゃないですよ、腐女子にきちんと学を授けて、そして職業教育をする、そして公衆衛生を良くして伝染病が払えないようにしようということを言った文系の方だったんですけどもね。そしてこの人は森林を整備しないと山があれ川があれ人の心も荒れるという大変に素晴らしい言葉を、これはあの県にですね、県有林の碑というです、木という彼の言葉を書いた碑が立っておりまして、私はこれを読んで大変に驚いたわけなんでございますね。でつまり浅川に関しては、では天井川だったんです。信越線、旧信越線が通るところは天井川になってた。そこで長野県の予算で3キロにわたって掘り下げて、そして線路の位置を変えて天井川状態を解消させました。そして国に側に対して言ったことは、立ヶ花という場所があります、千曲川のあの今回氾濫したよりも下です。そこが非常に取っ手になってて、ローレライの嘆きのような具合で、とにかくそこで水が滞留しちゃうんですね。田園都市線も渋谷駅に
中央線の新宿や中野はホームが2つあるから電車が入ってこっちが出てくってことできるけど、田園都市線は東急がどうなんでそこ想像力がなかったのか、ホームが1個しかないから上りが朝ずっとに今回洪水になった二子玉や桜新町や、三軒茶屋のあたりから渋滞しちゃうんですね。ですからこの立て花の取っ手を改良しましょうということを言いました。そして今回起きたあたりも千曲川は堤防すらない、そこを高野板にするべきである。もっと言うと新幹線基地に多くの人々は反対をした。ですから新幹線基地の下に地下の貯水槽を作るべきじゃないか。今回その情弱な堀江貴文様が東京の地下にパルテノン神殿のような巨大な貯水槽があるから洪水が起きなかった、すごいなと言ってるんですけど、じゃあなんでそれは新幹線基地の下にしなかったんですか。鉄道の人たちはお怒りになるべきであって、新幹線基地をあそこにしたのは国と鉄拳公団かもしれないし、当時 JR 東日本はいいダクダク従っていたのかもしれませんけれども、今回の台風だって日本航空も全日本空輸もみんな飛行機を羽田や成田から新千歳空港、千歳の空港に移動させたわけですよね。なんで新幹線もう運休すると、計画運休すると言ってたんですから、もっとそうではない上田の高架になっているような駅のあたりだったり、長野のあたりであったりですね、佐久平であったりですね、あるいは、高崎であったりに置いとかなかったのかということになるわけでございます。で、新幹線基地のところで湧水であったものが逃げ場を失っていたというんです。そして浅川ダムというのは極めて奇怪なダムでございます。浅川ダムができたから良かったとか逆に言ってる人がいるけど、浅川ダムもヤッシーはやめようと言ったのに、その後の通産省出身の知事の方と総務省出身の現在の知事の方が浅川ダム作ったんですよね。もう13年前から作り始めてできてたんですよ。でも今回防げなかったんじゃありませんか。それは内水氾濫といって、千曲川とぶつかるところで、今回決壊したのは千曲川と浅川がぶつかるよりも少し上流の部分でありますけれども、ですからここに遊水地を作んなきゃいけない。だからリンゴ畑がたくさんあるという、リンゴ畑じゃあ5メーターまで、今回 4. 点いくつであった、じゃあ木の下5メーターくらいを遊水地の契約をしておこうと、一旦緩急ある場合にはそこに水を入れようということも国交省に提案をしたんです。そしてあるいは竹ヶ花よりも先の方に導水路を作るべきじゃないかということを言ったわけです。全て国土交通省は拒絶したわけです。そして浅川ダムで防げないと言いながら浅川ダムを作ると言ったわけです。なぜか、実は1998年、新幹線基地ができたのは1997年ですが、1998年の長野冬季五輪というオリンピックの招致の帳簿を全部焼いてしまったというので、なんとその時には私はですね、多くの人々、桜井佳子様までご協力をいただいてですね、あの帳簿の委員会というものを作ったわけですね。そして帳簿のコピーというものが出てきたわけですね。でこのオリンピックの時にお金が足りないと、そこで浅川ダムというのはその真下が活断層が通ってますから、もともとこのダム作れなそうだ、作れること無理だなと言ってたダムだったんです、当時の建設省は。そこになぜダムが突如ゾンビのように湧いてきたかというと、上流のボブスレーとリュージュの会場まで行くトンネルと橋を作るお金がどうもないと。よっしゃ、じゃあダム予算から出そう。なんで河川局のダム予算から出るかというと、ヤンバダムも思い浮かべてください。皆さん、ヤンバダムも67万円前にダムを作ると言って、今年やっと試験淡水だったんですよ。でぶっちゃけ本番だったんですよ。でそのヤンバダムというのを民主党の前原誠司様が最初はやめると言っていたのに、やめませんと言い出した野田佳彦様とかいうのは何かというと、河川局が当時の
すべてダムの本体工事だけではなくて、取り付け道路やあるいはあの周りにいた温泉の人たちの家屋移転であったり、本来これは道路局であったり住宅局であったり都市局がの予算で行うべきことにもかかわらず、全部河川局が独り占めをしていたわけです。ですからまだ全くしていないダムの予算を突如400億円というふうに計上して、そしてオリンピックのボブスレー・リュージュの会場へ行く道路を200億円で作った。でもダムは一個もできていない。本体工事どころか調査もしていない。ダムが必要だと言いながらということです。ですから浅川ダムというのは本末転倒ではないか。ですからまず行うことは1米ヘベ1万円でできる浚渫、護岸の補修、そして天井側のを直すということ、これを全て県管理のところで行っていたわけなんですね。ですからこうしたことがですね、この低地の部分、これ何人もの方々が書いてらっしゃるので、お伝えをしたいと思いますけど、ですからその意味においては今回の千曲川の氾濫というのはまさに天災ではなくて人災です。そしてその人災は私や当時の私の優位な土木部の部員たちがですね、必死な思いで建てた遊水機能の充実であったり放水路、導水路であったり、これをことごとく却下をした国交省だということです。そして今回おそらく担当の記者はステマになるとは思わなかったと思うんですけど、ヘリコプターの上から荒川の西湖、なんで埼玉西の国というかっていうと、西湖という遊水地があるわけですね、大宮市のあたり、大宮のあたり、あるいは利根川の、渡良瀬遊水地で、この2つでみんなが助かったんだって。でも利根川の渡良瀬遊水地は何ですか？足尾銅山のとんでもない公害、水俣病に匹敵するような状況の中で田中正造が必死の思いで遊水地を作らせた、ある意味では負の日本の産業の歴史の遊水地なわけであります。そして西湖というのも作った。ですから私は長野県にも遊水地を作りましょうと言ったのに、それをすればダムは作らなくてよいじゃないですか、土木部長がダムで洪水防げないと言ってるじゃないですか。ところが役人というものは先輩が起案したものというものをひっくり返すことができない。亀井静香ちゃまが私が知事に就任するよりも前の2000年の10月に知事選がありましたけど、10月15日が知事選で勝利をしたんですけども、8月の段階で彼は233の計画ができてから5年経っても着工してないもの、事業を始めてから10年経っても、完了していない公共事業、これらはやめましょうと言って233選んだわけですね。それは以前に私書いてるように、亀ちゃんも自分の田舎にダム作ると言って、ダム最初から賛成してたような集落はどこにもありませんよ。当時亀ちゃんが東大の経済学部に行ってたり、あるいは警察官僚をやってる時に親たちもみんな反対すると、そこの道路は直らない、公民館も直らない、みんな年老いて亀ちゃんのような優秀な人々はみんな帰ってこない、じゃあ電波塔を高く買ってあげますよと言うと売るという、まさに時間をかけて住民合意ではなくて、時間をかけると住民はへたってしまうということで、そうしたことをしちゃいけないというのが亀ちゃんの233の公共事業中止だったわけですね。この時にもですね、実は後から当時建設省、あるいは運輸省、あるいは農水省からですね、3つ4つこれも入れてくださいと、先輩が作った案なんだけども、自分たちは役人だから辞めるわけにいかなかったの、自由民主党が辞めようと言ってくれてんだからここに入れちゃいましょうと、そしてその予算をもっと他の胸を張れる公共事業に使いましょうということがやったんです。長野県にはですね、美しヶ原の麓から松本市内を流れるすすき川という川があります。ここに大仏ダムという大きい仏大仏ダムという計画がありました。私は脱ダム宣言を出すはるか前にこの場所を現場を視察しに行って、そしてこのダムはやめましょうと言いました。
入山部地区という人々はダムに翻弄されていたんですが、それを受け入れてくれました。でもこの時に反田中康夫だった当時の松本市長も、反田中だった長野県議会も誰一人としてこのダムを中止することに反対しなかったんです。治水、ダム中止に伴う治水の計画というのはこれから立てますと私は言ったんですよ。でも誰も反対しなかったんです。なぜだか分かりますか？自由民主党が作った233のやめる公共事業の中にそこが入ってたからです。でもそれは担当の建設省が調査をした上でこれを入れてもいいですと言ったんでしょうか？建設省もこれは優先順位が低いなと思ってたから入れたということです。そしてその段階では極めて不幸なことにですね、浅川ダムというのはできていないのに200億円道路とトンネルと橋に使っちゃってたから、建設省もやめることは言い出す勇気がなかったということです。私はこの時に思ったのは、国が何と言おうとも、県が何と言おうとも、自治というのは自分たちが必要だと思ったら声を上げることじゃないんですか？なんで当時の松本市長も長野県議会の人たちも大仏ダムを作れと言わなかったんでしょうか？後に私に不信任を出すような人たちはなぜ言わなかったのか？それは国が決めたからです。鉛筆を舐めて国がこれはいらないなと言ったからです。ということを考えてくるとですね、この戦艦大和のような八ッ場ダムというものも全く机上の空論でしかない、万里の長城のようなスーパー堤防と同じだということです。そして今回も浅川ダムよりも前に行うべきことがあった。そしてなぜあの新幹線基地が遊水機能の場所に作られたのか、他に土地がなかったというかもしれない、ならばなんでそこをもっと高台にしなかったんでしょう。そしてなんでその下に遊水地を、地下遊水地を作らなかったんでしょう。まあわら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 湧いてきてる方々にはですね、ぜひともまあ多分脊髄反射でも聞く、余力がなかろうと思いますけれども、今週の土曜日の、ナイツのチャキチャキ大放送、おおむね9時25分前くらいから20分間お話をこの件をいたします。そして祝日であります火曜日モーニングクロスはだいたい7時35分くらいからこの問題に関しまして8分くらいお話をさせていただきます。もろん、文字起こしと動画もこちらの方にアップをさせていただきますので、その意味だではですね、ぜひとも、ご覧いただいて、文句ある方は少なくともヤッシーの、ご存知のように、ダムに関するですね、原稿というものを書いてございます。そしてはそうです、河川竹手ヶ花の狭窄部とあるいは遊水地、床上浸水を防ぐ内水用の遊水地、あるいは2000手和住艇を作ろうというような5つのプランを旧河川局、現在の水管理国土保全局に提示をしたわけですが、そんなものはダムを作ろうということが決まってるからできないんだというふうにおっしゃったわけなんでございますね。まあ何かですね、まあ御用提灯記事を、当時も毎日新聞と朝日新聞が最も脱ダム宣言に長野支局は猛反対したんです。一番理解していたのが日本経済新聞と、中日新聞だったんです。今回も毎日新聞は今後予定していた川の掘削工事が完了すれば過去最高水位だった1983年時に相当する水量でも耐えられる想定だったっていう文章を載っけてんですよ。なんか全部カタカナの女性の記者なんですけども。そして国土交通省の千曲川河川事務所、すごいですね、川は難しい、具体的な原因について調査を進めたり、お前言うなわけでございます。あるいは今回もですね、これは共同通信だけが流します、ダムの緊急放流、水位調節は実施されなかった、治水機能を持つ6カ所のダムで満杯近くになった水を緊急放流をしたが、国交省はこれは決壊を防ぐためやむを得なかったというが、昨年の西日本豪雨の
肱川の件ですよね。多くの方が緊急放流をした。なので有識者会議から提言されていた事前の水位調節をしなさい、これを6ダムともしていなかったと。大雨の前に工業農業用水としている溜めている水を放出して水位を低くしておきなさいと言われたのにしていなかった。そしてなんで事前放流をしなかったのかという共同通信の取材に対して、現時点では答えられないと述べてんのが国土交通省です。お前言うですよ。公明党の太田昭宏さんも京都大学の工学部の土木工学科出身です。彼も大臣を務められた。しかし彼は私に幾度となくしみじみと、私は実は暴れ天竜の上流の三部川の三輪ダムというものを大学時代半端に泊まってそこで作業をさせてもらったと。しかし今しみじみ思うと、ダムありきの世の中じゃ違うんだということを太田さんもおっしゃった。それでも止めようとしない国土交通省というものは、まさに天動説も地動説もちっとも分かっていないということです。今本博隆さんとの対談というのも雑誌で行う予定でありますけども、これは今本さんもダム派だったにもかかわらずダム変だなと、そして宮本浩さんという彼の、薫陶を受けていた国交省の官僚が近畿地方整備局の、河川部長であった時に近畿地方のダムの中止を決めるわけですね。そうして同時に嵐山のあたり、桂川の嵐山のあたりが洪水で水浸しになってしまうという教訓から、嵐山の河川改修というのを行って、去年の西日本の豪雨でも全く問題がなかったんですね。これは日経コンストラクションも大変なことだと、浚渫をしたり川幅を広げたりすることに、護岸の補修をすることによって起きなかった。すなわちこうした地道な努力というものが必要なわけであります。まさにローマは一日にしてならずということであり、治水や治山というものはですね、王道はないということであります。このあたり番組でもきちんとお伝えをいたしますので、参考資料も含めてぜひご覧になってみてください。